波のさざめきは竹林の葉がすれ合う音とかすかに似ているでござるな。カズハ、私が危険を冒してまであんたを船に乗せたのはそんな言葉を聞くためじゃない。承知しておる。しかし対戦前の月明かり、無下にするわけにもいかぬ。酒があればさらに良かったであろう。対戦だと？ああ、風の匂いがあの夜と同じように警告しているのでござるよ。待て！約束の航行まであと一歩であったが、結局は避けられぬということか。メガリレー、貴様の神の目を渡せ。拙者を見逃しておれば苦しまずに済んだであろう。姉君、事前に砲をあげてはくれぬか。嵐に備えるでござる。